皆さんこんにちは。今回はフルバーストオーダー引いていこうかと思うんですが、本当にこれ悩みました。マジでね、引くオーダー、このね、もののけオーダーね、引こうと思ってたんですけどね、なんか悩んだ挙句結局フルバースト引くということで、まあ、片手コンのね、あのモッド素材もののけオーダーに一応入っててなんだっけ、これキョンシーリーファ、あ違う、キョンシーリズベットか、キョンシーリズベットとかさ、まあキョンシーリーファも欲しいしさ、まあいろいろ欲しいのあったんですけど、まあ半分ぐらいかぶりなんですよね。まあでもすごい迷ったけど、まあ結局こっちですね。まあ脱地なんで、次の回数51層で、まあもしかしたら次のそのダンジョン階層は突性なのかなって感じはしますけど、まあ最近ね、いろいろ情報出ましたけど、こういうね、まあストックタイプとチェーンタイプの仕様もね、まあ一応数値で出てるけど、まあよくわかんない。使ってみないと、まあ配布でね、ちょっと調べたところ、まあ覚醒中にフルバーストできるとかね、まあいろいろわかったことはあるんで、まあとりあえずね、まあ引いてみます。一周は引こうかなって思います。少なくともね、まあ2周引けたら引けたで、あ、いいね、このオーダーの背景、まあ縦はないんでフルバーストに、まあ縦は飛ばしていく感じで、まあでも確定枠以外さすがに出ないか。あ、でも片手コンのフルバーストは普通に欲しいかな。確か通常時が小刻印だったっけ。あ、なんか片手コンばっかり出るな。あー、なんかこの気配だとステージではさすがに出ないかな。出なさそうですね。槍のバーストめっちゃ欲しいな。フルバ槍のフルバめっちゃ欲しいんだけどな。あー、でもこれ見ててもなんか出なさそうだから飛ばそうかな。あ、片手再建か。そういえば攻撃モーション見てなかったな。攻撃モーションめちゃくちゃ大事なのに。お、あれ確定枠じゃない。あ、でもバーストの演出ない。あ、いらねいらねえけど、まあ嬉しいかな。なんか持ってないやつだったらあれか、小石になるんだっけ。おえ、なんか引きよくね。え、確定枠じゃないの。え、やば。え、おお、俺の名前はエギルだ、よろしく頼む。おお、演出かっけえ。ステージで出ちゃったよ、やば。これか、あ違う、確定枠とかないんか、ステージこれかぶりな。あーぶねー幸先良すぎんマジか。もう斧出ちゃった。斧欲しかったんだよね、斧と片手こう。普通に嬉しいんですけど、まあとりあえずあれだな、まあステップ5までは引き切りたいですね。探検残闇だよね。残闇ってさ、カオス魔人以外使うとこあったな。え、あったか。なんかイベントでもやっぱ結局直剣モッドがいいしな。使う場面あったかな。片手再建、突水のやつ使うのかな。片手再建のフルバーストどこで使うの。突水だって31層でも多分そんな強くないから、あと3連残ってんのか。嘘だろ、マジで。え、なんかめっちゃ出るんだけど、何これ。え、おお、あー、これ検証できんじゃん。これであれじゃ、フルバーストアビリティ出たから検証できんじゃん。これで最後の1回か。これが斧はもういいや、斧はいいや。ゴワンスメス。これさ、このマークかっこよくない？このフルバースト、なんか剣が交差してるやつ。二刀流のマークやめれって感じあるけどさ。これめっちゃ出んだけど。なんかね、これ引いた人めっちゃ出たっていうさ、情報がなんか、
あの、で、な、情報っていうか、で、なんか2周したのに全部なんかコンプリートしちゃったみたいな、ピックアップみたいな話を聞いてて、そんな出るのみたいな、うん、感じで、今のところめっちゃ出てるよね、だって。え、すげえ、なんか、え、そん、え、排出率だって、そんな他のオーダーと変わんないでしょ。え、すごくね、なんか。お、なに、あー、まあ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 、星さん。シューティングスター。え、これ、いや、さすがに、あ、でも、捨て3だっけ？捨て3ってことはあれか、確定枠入ってるから、まあ、まあまあまあ、多分確定枠で、うん、まあ、フルバースト以外出てもね、いいやつ来ればまあ嬉しいけど、まあ、まあ、被りだったら被りだったら、まあ、ステ1、ステ2ですでにね、あの、いいスキルがもう出てるんで、まあ、確定枠で変なの出ても、まあ、別に、まあ、うん、ギリ耐えるっていうか、あ、次が確定枠かな？探検？探検のフルバースト来るか？探検、何の探検だろう？来い！演出来い！あれか、探検覚醒って何？いや、持ってる持ってる持ってる。ああ、まあ、うん、うん、まあ、まあ、いいでしょう。な、ステップ4行きますか。あ、もう、アビリティはもういいな、出たから。次、斧も出たからいいな。槍のね、フルバースト一番欲しいかもしんない。あの、カオスグリームアイズに、あの、使えるんで。あの、すごいね、ブレイク値高くて、クールタイムも短くて、あの、すごくいいなと思ったので、まあ、ブレイクに使えるっていうのもあるし、まあ、突風っていうのもね、なんか、使う場面、地下迷宮？地下迷宮はさすがに弓か。だけど、まあ、61層とかももしかしたらな、使え、まあ、でも61層も弓か。61層もういかねえけどな、もう、何ヶ月行ってんの？もう1年以上行ってないかもしかして。いや、1年以内にはどこかでは行ったか。いや、でもね、61層、なんか久しぶりに どこか野良っぱ手伝ってみようかな、みたいな、たまに、思ったりするけど、さすがにね、最近ちょっとね、やっぱカオスグリームアイズの期間とかね、あの、被ったり、まあ、ギルド応援キャンペーンとか、まあ、あの、指輪キャンペーンとか、まあ、いろいろ来たんで。まあ、ステップ4はね、まあ、こんなもんでしょう。まあ、ステップ5だね。あの、片手直径のバーストとか来てくれたら嬉しいですね。あ、弓もね、弓も嬉しい。来てくれたら。まあ、確定枠、捨て5で被ったとしても、まあ、まあ、アビリティ来て、もう検証もできるんで、まあ、オノバーストも来たしな。まあ、まあ、まあ、うん、まあ、捨て3被ったけど、まあ、別にいいよ。もう、十分ね、あの、変なの出たとしても満足です。確か、フルバーストスキルって、貫突すると、バースト発動条件の、4つ目が消えるんだっけ？まあだから、あ、でもちょっととつってもまあ、まあでもとつるだけとか悲しいよな。まあメモリア書籍使えばさ、自分でとつることはできるからさ、まあそのメモリア書籍があまりにもなさすぎて大変なんだよね。もうそこだよね。なんでメモリア書籍使うとみたいな設定にすんすか。やめてほしいよ。やめてほしいけど、まあ、売り上げ、お！あ、弓のフルバースト来た。え、やばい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 、やった！突生じゃん。おぉ。おぉ。シノ、よろしく。おぉ、いいね。やったー。メテオロイド。突生、次のダンジョン突生なんじゃないかって言われてるんで、やったー。パラレルミュージック、あ、これも被りだったんか。まあいいでしょう。いやー、すごいね、いいね。めっちゃ出るよ。本当に噂通りめっちゃ出る。まあ、これ引いてね、あんま出なかったっていう人いたらすみませんが。これね、あの、次の階層、これさ、配布でこれが来るっていう話だったんで、まあ、51層クリア報酬がこれだったんですけど、これもついてて、で、これ、突属性の効果と、生属性の効果がついてて、
まあ次の階層のボス弱点突性なんじゃないかって言われてるんで、まあそう考えると、まあ今あの出たこのフルバーストの、突性のやつですね、これがですね、まあ最大 4300% なんで、まあ使えなくはないかなといったところで、今回の、収穫ですね、オノエギルと、生属性のバーストとシリカですね。まあせっかくなんで、攻撃モーションを見ていきましょうか。オノオノ、オノオノ、これか。オノのなんだっけ、なんていうも、モーション名だっけ。あ、これ違う、これあれだうんこモーションのやつ。こっちはなんだろう、なんていうモーションだ。これがガイアファン、ファン、ファンって何、これ単体攻撃だよね。ちょっと遠くから眺めるために、ビューモードでちょっと分かりやすく、ここら辺の角度かな。よし、行ってみます。ああ、まあそういうやつか。はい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 、そういうやつね。クールタイム長えな。あの普通か、通常時は普通か。これでビューモードにして、で行きます。あ、あれ、あ、こっち向きでやる、まあいいやまあまあ遅すぎないっていう感じですかね。で、あとは当たったのが、弓だっけ、弓、あとフルバーストで検索して、弓ですね。弓。まあ、フルバーストアビリティはまた別の機会に。モーションとりあえずね、見たいので、フルバーストで絞りかけて。まあ、メテオロイドって多分あれだよね。あの、後ろに下がるやつだよね。なんとなくわかるわ。あの、突飛のさ、あの、シノンバースデーで来た、あの、バーストスキルと多分同じ感じだと思います。多分、後ろに下がるやつ。ほら、後ろに下がって、ババーンってやつだから、この後ろに下がってる間に敵にさ、後ろに思いっきり飛ばれたりすると、まあ、例えばカオスグリーンマイズとか、カオスアスラとかもそうかな。まあ、カオスアスラは弓でいかんけど、なんか後ろに飛ばれるような、なんか後ろに飛ぶ動作するボスとかと戦うときは、まあちょっとね、ボスの、挙動に注意しながら打った方がいいモーションですね。まあとりあえずね、大体、まあ、モーションが見れたので、あとはね、これがね、フルバーストアビリティね、出てくれたんで、まあ、あとでちょっとね、まあ、気が向いたら動画にしようかと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録していただけると次の動画作りのやる気が出ます。ではまた。